盆栽からしたらもったいない松盆栽生産日本一の高松の盆栽園北谷養成4代目北谷隆一です。今回のテーマはこの木なんですけども、僕盆栽、YouTuber みたいな感じでやってるんですけども、それも撮影してくれる方がおられて、やってるんですが、その中のスタッフのお一人のお庭に、飛来してきた種がね、こうやって芽吹いてここまで大きくなってるんですけども、これ大体半年ぐらい前に一回ただただ種まかれて大きくなったっていう盆栽をちょっと僕がね手入れして針金かけて、針金ってもこれぐらいですけど、それを今、10月の終わりぐらい、同じ年の10月の終わりぐらいに持ってきてもらってるんですが、たった半年でねこれ針金がめちゃくちゃ食い込んでるんですね。これ僕もちょっとここまで成長するんだなってびっくりしたんですけども、これ本当はもうちょっと早めに取り除くべきだったんですけども、そこまだ盆栽 YouTuber のスタッフの方なんで、初心者でね、しょうがないということで、本当はもうちょっと早く言ってほしかったんですけどね。あと夏場がやっぱ水やり、これかなり根が悪かったんで、多分この鉢だけだったら大概水不足で枯れてただろうなと。だから僕もお伝えしてたんですけども、ちょっと大きめの鉢に、の上に置いてくださいと。できたらねこの下の用土もね砂地ぐらいの方が良かったんですが、結構泥っぽいこの何か植わってた後のこれね、そのおかげでかなり元気にはなっとるんですけども、だからこんな感じで今離れないですね、根付いてて、だからこれの効果が夏場にちゃんと発揮されていたということで、じゃあこれ早速今この結構荒れた状態をもう一回またきれいにして、この子がまたねレベルアップできるように今からちょっとした作業をしていこうと思います。まずはこの鉢の根はこれこんなに、この春から秋にかけてここまで成長してたと、これすごいな。これちょっと切り離します。これもね秋なら松なんでね、大丈夫です。結構松こういう根切られるそんな弱くないんで、とりあえずこれぐらいにしとってみましょうか。これももう秋からこれから冬になるんで、もうこれはしばらくお役御免ということで、すごい根っこですよ。で次この食い込みすぎた針金を切り取っていきます。これ針金もこうね手で螺旋に取るんもええんですけど、これと一緒にちょっとちぎり取ったりしたらいかんので、安全なのはこうやってね針金切りで細かく切り取っていった方が引っ張ったりするストレスがかからんので安全です。これで上の針金は全部取ったんですが、これ木がね根がすごく悪くて根を止めるにかなり頑丈に針金巻いたんですけど、めっちゃ食い込んでるんですね。これ本当は根を止める時ってそんなにね食い込まないんですけど、若い木プラスこれ上伸ばしてるんですごい太るのが早かったみたいですね。僕の思ってたより早かったです。だからこれ切って大丈夫かなっていうね、僕もちょっと心配になりながらなんですけど、これ根を止めてる針金なんで、これがなくなると根がちゃんと止まってくれるかなっていう不安はあるんですけど、でもここまで食い込んでたらもうしょうがないというね。
これ鉢の裏からね根を止める針金やってるんで、裏を切らないとこういうとこね、こうやってね、引っ張って、よし、これでまあ根付いてるみたいです。綺麗にね。かなり悪い根の割には大丈夫そうですね。でこれだとちょっと今あんま綺麗じゃないですし、秋は古葉取りしてもいい時期なんで、こういうとこねちょっと取ってみましょう。やっぱなかなか生まれて間がない盆栽なんで、ちょっとかなり荒っぽい状態にはなってますね。こっから成長がどうなるかというところで。でこの道中にあるこれ茶色い葉っぱがちょこちょこあるんですけども、これ木の調子が悪くて茶色いんじゃなくて、単に古葉がもみじとかでいうとこの紅葉してるようなもんなんで、古い葉が赤くなってるだけなんで全然大丈夫です。結構間違われる方おられるんですけど、葉っぱが色が悪くなってきたけど大丈夫かなっていうんで質問があって、よくよく聞いてみると単に古葉が赤くなっただけという。もう問題はこの先の方のね新葉というか主になる芽のとこについてる葉っぱが緑かどうかっていうんであって、古葉が赤くなるのはもう全然問題ないです。もう自然なことなんで。こういう新しい葉っぱでもちょっとねつきすぎてるとこは減らしましょう。この子芽数も少ないですしすごい元気なんで。で今この辺の真ん中あたりにあるちっちゃい芽はちょっと今後使えるかもしれないっていうんでちょっと置いてたりもします。これで取れたかな。こんなもんでこれで結構すっきりしましたね。あとちょっとだけこの枝がこのぐらいに来た方が綺麗かなという感じがあるんで、これとこれだけ針金かけてみましょうかね。こうやって片方にちょっと引っ掛けといて置いておいて、あとちょっと針金が長いんで今バタバタな針金かけしてますけど、であともうちょっと葉っぱが引っかからないように気をつけながら、でこの巻く時もあんまりね巻く対象から針金が離れないように浮かないようにね。でもあんまりぎゅうぎゅうにするとさっきみたいに食い込むのが早く食い込んでくるんで、ほどほどにねきつく締めもせず離れすぎもせずといったところで。
れでちょっと正面僕の方向けて調整します。この長い枝はね結構こうぐにゃぐにゃとね折りたたんだらちょっと長いけどまあそのうちに中の方からまた若い芽が出るでしょう。こう曲げる時はしっかり両手でやらないとちょっと枝が折れたり裂けたりしやすいです。そうですね。まあかなり今大雑把な感じですけど、この辺が正面でちょっと本当はね幹ここがベストではないんですけどもう枝の振りでしょうがないかなという。意外とこっちか。いやまあここかな。悩みながらまたねこの辺の奥の方の小さい芽の成長具合でまた変わってくるかもしれないです。多分この辺の長いのはもうそのうち切り取ると思います。結局この辺の子たちがまた主役になってくると。案外てっぺんここまで伸ばしてますけどもこの辺で作るかもしれません。今ちょっとバランス取るためにあえて大きく、でこれですっきりはしたんですけど今の時期案外やっていいのがねこうやってね意外と葉っぱ切ってもいいんですよ。だったら割とまた見た目がすっきりしてとりあえず綺麗にはなると。まだまだ発展途上の木ではありますけどどうですかね。最初から見たら結構すっきりしたかなと。でまたそのうちねこういうとこちょっとこうしてみたりとかおいおいまだまだ時間は十分、あるんでねゆっくり徐々に良くしていったらいいかなと思います。じゃあ今回はその盆栽 YouTuber のスタッフのお家に飛来してきた種から出てきた黒松をそれなりにするという案外結構いい木になる可能性も秘めてます。そういう回でございました。では今回は以上ということで盆栽からしたらもったいない高松の盆栽北谷4世4代目北谷隆一でした。チャンネル登録お願いします。